コーヒーを忘れてはいけない喫茶店。みんな食事の方がしてるから、ね、コーヒーがおろそかになるでしょ。それを忘れてはいけないと思って。ゼロから始まってる。やってるから。おいくつなんですか？今73。終焉だな。僕今ガンをやってるからね。食道がん。食道取ってるし、1年前に前立腺のがんを手術したし。そうなんですか。その前に心臓の手術したし。結構いろいろ。もう2年半でね、もう3つも大手術して、よく生きてるなって感じ。まだまだ。元気そうにしてる。あ、そういうことです。料理の仕込みもお一人でやってるんですか？一人やってる。焙煎とかもしてるんですね。結構大変ですよね。大変じゃない。大変じゃないですか？大変じゃないよ。さっき言った病気になるまではね、ちょっと大変だったね。あ、なんか調子が悪かったんですか？いや、メニューがね、メニューがこんだけあったから、多かった。病院のベッドの上で、これは大変なことになったなっていうんで、そこでずーっと寝てる間に、自分でできる範囲のメニューに書き換えて、で退院してもちょっと置いてて、はい。どこまでできるんだろうって、そしてやっぱり体力なくなってるよね。それで今この体力でできるメニューにしなきゃいかんということで全部作り変えて、削ったメニューの方が割とこう肩凝らないし、できる範囲内でね。なるほだからランチもだから日替わりランチっていうのがあって、オムライスとパスタと日替わりランチがあったの今度。ど。名前は？日替わりのランチがね、はいはい、ご飯と白いご飯とスープと、メインとサブとあってっていう出してたんだけど、それがやっぱりすごくこう重荷になってるんでね。でそれを取っちゃうと、はい、オムライスのランチの今言う生姜焼きにしようかとか、はいはい、ハンバーグにしようかとか、そこを考えればいいわけでしょ。はい、でも普通のランチって日替わりランチって4種類5種類ぐらい毎日買えなきゃいけないでしょ。でそれは以前はね3人ぐらいいたから、だったらねできたけど分担してね、今1人だとそれできないから、でオムライスのメインを何にしようかなとか、明日のパスタは何にしようかなでいいわけだから、それはすごく楽。全然だからその準備は大変じゃないね。本日のちょっとこう炒めてるご飯なんそうだね、か味がついてる。味ついてます。和風の味がついてます。今日はさつまいものサラダですね。いいですね。おかずがポークジンジャーですね。ポークジンジャー。今日はねこれランチに作るんですか？ランチ。さっき焼いたとこ、生姜焼きとポークジンジャーどう違うの？どう違うんでしょうね。ジンジャーって生姜ですよね。だから英語か日本語かで話ですよね。言ってるのはそこの違いだろうね。カレーソースどっちがいい？それはトマトとカレーとお客さんも選べるんですか？選べる。お、黒になった。これだけ。黒いのは何ですか？カレーですか？黒カレーとクリームと普通のカレーとトマトソース。すごい。黒カレーは面白いね。そうですね。黒がいいです。黒がいい。はい。癖になるよって。何ですか？今日はね春の旬でフキノトウだね。木だといい？苦味がいいです。ヨットのなんかできましたね。これフライパンすごいですフライパンもう30年使ってね。るから、ね。30年使ってるとフライパンの方がオムレツの形になってるんです。オムライス用のフライパン。ちょっと待って、フライパンの方がオムレツになってる。あんた面白いこと時々こう、ちょっと聞いとかないと。聞いてないと。
ねそうですね。危ないこと言ってるね、はいちょっとこう。フライパンの方がオムレツになってる。はい、オムライスっぽいフライパンです。必要からちょっとねちょっとついたかな。いいね。はい。おお。いい感じです。すごいいい感じです。パセリとグリーンピースどっちがいい？パセリがいいです。パセリがいい。はい。はい、あんたの。普通のお店だとこうオムライスだけ出して終わったりするじゃないですか。今のもいろんなものが乗っかってたじゃないですか。その天ぷらもあるし、ポークジンジャーもあるし。うちはね、周りが海苔麺があったりするからフキノトウが取れるわけそれをわざわざ買ってきてまで出さない、あんなもんあれだってカード高いじゃないですか。高い、たまたま生えるからさ入るから。野生でそれを積んできて、それはいいですね。だって今からねフキノトウでしょ。はい。フキノトウが終わるとねタラの芽ができるでしょ。もうあ、そんなの勝手に入るんですか。生えてくる。だって木があるのここあ、そうなんですか。でタラの芽が終わるとタケノコでしょ。あタケノコもそこが生えるからね、すぐらからタケノコが終わると今度フキノトウの茎が取れるでしょ。フキノトウまたねはい茎あ。はい。そこまではずーっと春の苦いのがと続いてるね。あ素晴らしい。あ。いいですね。いいよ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 本一点一点こだわってやってらっしゃるなみたいな、そのドレッシングとかもお店で作ってたりとか。当に店をやるこだわりってはい。僕のこだわりが全てこだわって話題性をいかにして作るかというかね、あお客さん来るお客さんの話題性をいかに作ってあげるか。もうだから入るところの駅の金婚観光があるでしょ。あれもそうだし、金婚観光を置くと看板も駅にわざわざ寸法を測りに行ってあ。駅の縦看板を測りに行っていろんなものをこうお客さんがちょっと気になるよなあそこはとかっていうものをね、こっちはもうコーヒーからこの世界に入ってるわけで、サイフォン入れたりテーパードリップ入れたりって、それはもう70年、50年前からこの世界に入ってるわけ。はい。そうすると器用だから変にスケベだし、だから料理もできるようになるね。ああ。50年前広島はサイフォンがすごくこう主流になってきて、みんなそのサイフォンでこう入れ出したわけだよね、某大手のメーカーがはい。コーヒーの入れ方とかそれこそメニューにあるもの全部ね教えに行くわけ。開店指導員に行ってその準備の仕方とはい。コーヒーの入れ方と料理の作り方を全部教えて、そうするとね料理が面白くなってくるわけね、幅広く。だからあれも教えてくれこれも教えてくれって言ったら、俺喫茶店から入ったんだからその肉なんかわかんねえだろって言いながらこういろいろやってるとその辺のレストランに行ってこう教えてるとコックさんと教えになったりするでしょ、はい。そうするといろんなことを学んでくるわけ。そうドレッシングやのステーキのソースだのなんだかんだ全部分かっておく。それが走りだね。やっぱりヨーロッパが走りだから、ヨーロッパが機械を仕入れると、はい。なるほどこういうふうにできてるっていうのがあるわけですよ、はい。で日本人また器用だからこんなすぐ作るよね。まあですね。だからすごいよね。でも日本人の機械って50年経っても全然変わらないもんね。ああ。これがもう35年前に買ったやつ。古いですよね。35年経ってるけど35年か。今も全然変わってないね。今新しいの買ってもこのまんま。このままなんですね。実はブラジルとコロンビアとあれやりましょうねっていう。いい色になってきたね。なってます。
これで見るんだよずっと。まあ、色を見るしかないね。焼き上がりのね。色とか焼き上がりのもう豆が膨れてるかどうかね、綺麗にね。シワがなくなってるかとか。100均だけで200になったらこうそれから冷却に入ります。今ファンをね、今度風を逆流にして外気をずーっと吸って冷ましてるから、一気に冷却をして早く冷ますよね。その火すぎない、そう火が入りすぎない。あと冷めるの待つだけ。滝村コーヒーっていう呼び名でもあるんですか？退院してコーヒー屋さんにするぞっていうんで滝村コーヒーっていう名前で今どんどんいろんなものを滝村コーヒーにして、そういうふうにしてるんですね。ここの店出した時に出発点がレストランでカフェレストランになっちゃった。コーヒーなんだけどあの時カフェが流行ったから、とりあえず名前はカフェなんだけどカジュアルなレストランから出発しちゃったわけよね。そうするとこの辺の世の中の人はあそこにこういう飯屋ができたと、洋食屋の洋風のカジュアルな飯屋ができたっていうんでだんだん来たわけよ。まさか俺はこんなにお客さん来ると思わないから来たわけね。そうするとヴァンガードさんって飯屋になっちゃった。洋食屋さんでしかもコーヒーも美味しい飯屋になったんだけどその時焙煎してなかったから高校生はドーッと飯屋になるのにこれはいかんっていうんで焙煎機を入れてそこでコーヒー屋さんなんですよっていう。軸はコーヒーです。で今は食事をずっとそばに置いてコーヒーを主体にしてやろうというメニューにしてるんだけど、なかなかねやっぱり飯屋のヴァンガードさんっていうのもみんなに浸透してるから許してくれない。許してくれない。これが一番いいところだね、コーヒーのね。1回目でこうーっとなるのが一番いいところだよね。膨れるところがね、ガスがね。その度に引いてますもんね、豆をね。もちろんもちろん、もちろんコーヒー屋さんだからね。35年。35年？もっと年季が入ってる感じしますけど。ねぎってるからねぎってるから。もともとそういう改造したわけですか？いやしてない。そうで田んぼだったところここ俺田んぼ作ってたから。あ、もともとじゃあなんかご両親が畑持ってて。そう更地にしてお店を作って。じゃあバイクとか楽器とかお父さんの趣味だった。俺の趣味。バイクは趣味じゃないんだよ。飾るのが好きなんだ。バイクあれはねバイクねホンダのジャズっていうバイクなの。はい、わかります。で俺ジャズ好きだから。だから乗らない。いや最初からこういういい雰囲気だ。もう図面はだからその時作って。そういうの作った。その時図面作ってこういう店にしてで何店舗か店をね見に行って、まあ予算もあるからね、この範囲内でできる限りこう見てくれのいいやつをよそにないようなっていうものを作ろうと35年前はねそれこそみんなが背広を着てこなきゃいけないぐらいの感覚で来たんだけど今はもうね直足袋履いて長靴履いて来れるような店になってしまってこういう店はなかったからねあの当時は。だからあらゆるところ今安佐南区っていう今こう組んでたんだけど安佐南区全域から来てたね。で下手すると土曜日なんかはもう江田島の方からとか今は積数だからね。積数の駐車場を確保できないと多分出店基準満たないと思うね。
米田さんなんか郊外になるともう100台ぐらい駐車場あるでしょ、ね、それぐらいもう駐車場で集客を狙ってくるわけね。なるほ止めやすい、それとしかも止めやすい駐車場じゃなきゃいけない。ど止めやすいだから条件としては駐車場の台数が多くって止めやすい駐車場、それが今の需要なわけよね。あだからコーヒーが美味しくても料理美味しくても駐車場が完備されて広くないとやっぱりいかなくなる。昔の喫茶店でクロス張りだったでしょ。クロスじゃないですね。クロスって50年前はね喫茶店儲かったんだろうね。大体3年に1回張り替えとかせめて5年に1回でも張り替えて床もきれいにしてっていうのは昔の喫茶店そうだったんだよ。でそれも俺もそういうふうなもんだと思ってたから、ここやるときはそれはやっちゃいけないと。だからもう塗り替えるようにしてクロスじゃなくて塗ってもう汚れたら汚れたままにしようぜっていうのがこだわりで、それはね、いい風合いというかそのまんま見る目に入るものが全てあれは何だろう、なんか誰かちょっと聞いてみたいなとかっていう話題性を作ってあげてこだわるっていうところがね、やっぱり店を作ることの一番大事なところじゃないかなと僕は思って、それはね意外な気持ちでやるとできないんだよね。大好きなります。